はい、どうも、一平が批評です。今回紹介する映画、こちら。アルプススタンドの端の方、75点。甲子園地方予選、アルプススタンドの端の方に座る4人。ピンク映画畑を歩んできた城城秀夫監督、45歳の方の作品です。甲子園予選の野球応援、半ば強制の学校行事への参加だれなんてこう、なんであのなんだかよくわからん偉そうな野球部のために暑い中応援しなきゃいけないのよと、こう、野球部をね、こう、なんだか疎ましく見てきた人たちのあるあるを交えながら、訳あり曰くつきの4人がたまたま居合わせて応援しながら、ボソボソ会話していくっていう一種の密室型の会話劇のテイストの、仕上がりとなっておりました。物語の中心になるのは、球場の真ん中で野球をしている選手ではなくて、あくまで端っこの何かを諦めてきた人たちっていう設定がね、最初から最後まで聞いていて、自ら望んで自分の意思で端っこにいるけれど本当にそれでいいのかっていうね、自問自答が試合の進行に合わせて自問自答が加速していって、過去の自分とも向き合って他人とも向き合っていくっていうね、話し運びが意外や意外で、心の内をさらけ出していくっていうスリリングさにつながっていって、こう75分の短さも手伝って会話劇なんですけども、最後までだれることなく見ることができました。画面に映すもの、映さないものの、こう、取捨選択がテーマの一つの、しょうがないの一言に切り捨てられていった努力とかね、諦めたことを正当化している人たち、つまりは、打席に立ってない人たちを際立たせていて、非常に良かったなと思います。ただね、後半若干説明セリフ多すぎたり、急に感情を吐露したりと、どうなんだ的な部分もありますが、ものすごい熱い思いを静かな画面に秘めた素晴らしい、負け犬たちのワンスアゲイン、映画でした。